君こそアスリート、今回は日大東北高校斉藤恵秀選手。先月行われた東北高校陸上では3種目での優勝を果たし、来月のインターハイに向けさらなるレベルアップを目指しています。その前の県大会でやっぱりですね、どうしても勝ちたいっていう欲が強すぎて100、200もどっちも負けちゃって、何が自分に足りないかなと考えた時に、冷静さというか落ち着いてレースに取り組む姿勢が足りなかったので、大会前に調整してできたっていうのがすごい良かったかなと思います。落ち着いた走りで東北大会優勝、さらに肉体面も成長しました。そうですね、100はですね、ちょっとこう一冬は筋力トレーニングもしっかりできたので、じゃあ両方ダブルエントリーで行こうっていうので行って、100はちょっとこうおまけじゃないですけど、一冬の成果がそのまま出た感じで、3年目で200の東北チャンピオンになることなんて1年以上想像つかなかったので、感心して見てましたね。慶秀は最初短距離の選手じゃなくて、最初僕の方が速かったんですけど、途中から抜かれちゃって、僕が速くなったなと思うと慶秀も速くなってて、結局ずっと勝てなかったみたいな感じですね。高校に入り急成長を果たした斉藤選手、その理由はこの大きな体にあります。長身を生かしたダイナミックなフォームが斉藤選手の武器です。教えてきた子たちの中でも明らかに大きな走りができる子なので、あのダイナミックな走りができて、かつ速い動きが取れるので、もうスプリンターとしての最高の素質を持っている子ですね。家帰ってからもやっぱ自主練に取り組んだりしてるので、体幹とかその筋肉の中のインナーマッスルをしっかり鍛えていますね。地道なトレーニングを積み重ね手に入れた独自のフォームを武器に、最後のインターハイに挑みます。あと1ヶ月後には徳島インターハイがあるので、やっぱり去年予選落ちで悔しい思いをしているので、今年こそはファイナル行って日本一になるように頑張ります。